早起きしてお仕事を終えてって感じです。もう眠たい もう眠たいです。でもちゃんと起きられてよかったなって思います。埼玉にて朗読劇が明日ございます。なんかいろいろ話したいことあるんだけど、ちょっと眠気がすごすぎて ちょっと本当に今にも寝そうなぐらい眠い。さっきまでさっきまで大丈夫だったんだけど、なんかめっちゃ眠くなった。やばい。こんばんは。さっきお休みメールを送ったので、また届くと思います。チェックしてね。お話し会の間もなく、ありがとうございます。ありがとう。マモアクが8つもすごい、初めて見た、あんなにいっぱい。ありがとう。最近でもお話し会のことばっかり言ってるから、ちょっと違う話しようかな。まあそういう時期といえばそういう時期なんですけど でもすごい嬉しいです。とってもなんかこんな、前回よりもすごい気になってくれてる方が増えたのかなとも思うし、今回また私が次の選抜に入れるように頑張ってくださってる方がいるんだろうなって思ったら本当にありがたいですね。ありがたいんだけど、ありがたいんだけど 眠すぎてなんか全然なんか感情がこもってないみたいになっちゃって、本当に申し訳ないです。なんでだろう、さっきまで大丈夫だったんだけど、なんかね急に眠くなった。もうね目が開かないんですよこれ以上
つ。ねむねむにゃんこじゃきねむねむにゃんこじゃき。あ、今日本当にいっぱい話したいことあった。でもなんかこのままいくと私配信中に寝てしまいそうなので、ちょっと今日は15分経ったら終わりたいと思います。そうですね。あー、コーヒーか。コーヒーください。コーヒーください。ありがとう。スタッフー、なんかでもさっきのお休みメールの前に送ったメールで、なんかこうちょっと悩むような、悩むというか、うーん、大丈夫かなって不安に思うことがあって、まあそれが何かっていうのは言えないんだけど、なんかそれで、うーん、今の自分の選択が正しいのか、今やってることは合ってるのか、このこれからなんかこう頑張る頑張ろうとしてる、こういうこの方向で私が頑張ろうって思ってるけど、それがなんだろう、自分だけが見えてる世界で、その私だけが見えてる世界の範囲で選択をして、その道が合ってなかったら嫌だなとか不安だなとかって思うんだけど、でも正解が今は分かんないから、これが合ってるかどうか分かんないから、ちょっとどうしよう、もう今自分がこういう方向で行こうって決めて向かっていってる、駆け出したばっかりだからさ、またそのスタートに戻ってまたスタートに戻って選択し直すことは、選択し直すことはしない、する気はないけど、でもなんか歩き始めにそういう風にちょっと不安に思うことがあって、人生は選択の連続だなとも思うし、もし今見えてるものだけが全てじゃないかったりするから、でもさ、その判断材料がさ、やっぱね、今目の前にある材料でしかさ決められないじゃないですか。今これとこれがあるから、これを持って進もう、そんな持ってない知らないことをさ、知らないことを先読みしてさ、そもそも知らないんだから先読みもできないからさ、もう今目の前にある材料でさ判断してさ進むしかないから、もう言い出し、こんななんか悩み出したら
不安になりだしたらキリがないんだけど、でも今はなんかとにかくちょっとすごい抽象的な話であれかもしれないけど、今私の現状はこう自分のこうしようって思ってることが合ってるのかどうかが分かんなくて不安っていうところですね。それを思ったのが今日いろんな方と話してて揺らいだって感じですね。揺らいじゃったけど、まあでも初志貫徹っていうことで最初に言ったことを貫き通したいし、あんまりもう揺らがないでこのまま進みたいと思います。ね、なんかまあ将来のことはみんなね誰一人わからないと思うし、占いは好きだけど未来のことは占えないし、それがねまあ本当に誰しもがどういう結果になってるのか未来を知りたいとは思うけど見れないし分かんないから間違ってもきっと楽しい。ありがとうございます。でもどんな状況でもこう応援するよとか言ってくれるのはすごく心の支えになります。まあ確かに自分で決めた道を進めてるってこと自体がまず幸せなんですけど、それ選んだ道についてきてくださるファンの方もいること自体がすごく幸せなことなんですけど、なんだろう、ありがとう、応援してる、ありがとう、このままで頑張りたい。このままで頑張りたいと思います。眠いのも相まってすごいなんか暗い話してるみたいになってるけど、気持ち的にはそんなこうズーンって沈んでるわけではなくって、なんかこう漠然とあれ今私やってること合ってるかな大丈夫かなって思ってるっていう、ちょっと焦るというか不安いいのかな大丈夫なのかなって思う思ってるっていう感じですね。そうだね、愛こじについていきます。ありがとうございます。そうですね、明日のためにもよく寝て元気出して朗読頑張らないと。明日明後日で15分、でもちょっと目が開いてきたのであと15分やります。で30分までにしようと思う。明日明後日で朗読三昧朗読尽くし、めっちゃ朗読するので声を使うので喉のケアしながらね。
なんかストーリーが多分難しいかもしれないけど、皆さん 頑張ってついてきてください。ってなるかもしれないけど、それは誰しもが陥る 誰しもがちょっと陥るところなので頑張ってついてきてください。あれ、今どういう状況ってなるかもしれないんですけど、そう、なんか言葉だけで動きとかもほとんどないから、集中して見ていただければと思います。 はい、ミニライブに関してはとってもミニって感じです。 まあこれぞミニライブのミニだなって思います。 そうですね、ちょっとあくまでも明日は朗読がメインなので、そんな感じです。そうですね、お見送りがありますね。当日券、あったっけ？でもまだチケットはあると思います。ちょっとやだ、今日の自分本当になんかコンディション悪すぎて。顔の治安、コンディションが良くない 顔の治安が良くない。日曜日行きます。ありがとうございます。お待ちしてます。疲れてるからかな、疲れが顔に出てるんかな。埼玉は思ったよりも都会でびっくりしました。もっと何もないってなんか思ってたんですよ。そしたらすごい会場も綺麗だし、思ったよりもって言ったらちょっと失礼だけど 都会でした。見直しました。バカにはしてないんですけど、全然バカにはしてないんですけど、本当に、都会でした。思ってたより見くびってた 見くびっていた、見くびっていた、見くびってた。みんなも早く寝てね。あ、声優さんとはお会いしました。すごかった。
すごい本物。ああ、これがプロかって思いました。頑張るぞ、頑張るぞ、えいえいおー。はい、ではそろそろランキングを読みたいと思います。また眠くなってきた。 また眠くなってきた。あー、他にもちょっといろいろ話したいことあったけど、でもまた明日だね。 明日も同じ状態だったらなんかずっとなんか話したいことが溜まっていく。 明日もこんな状態でさ。ああ、それではまた明日話します。 明日は起きてるかな。ありがとう。そうですね、2日間。目標は噛まないこと、感情を込めてゆっくり読むことを心がけます。スピードを大事にしつつ、感情も込めつつ、噛まないように、聞こえやすいように読むこと頑張ります。はーい。じゃあちょっと30分だけだったんですけど、なんかずっと眠い眠いしか言ってない。 じゃあ終わります。13位ひーくん、12位 SPP さん、11位アンニョンさん、10位ソリオさん、9位カジさん、8位ベルビアンカさん、7位ユウさん、6位コジサトさん、5位ツーミーさん、4位シノッチさん、3位ヒゲメガネさん、2位クジマスさん、そして今日の1位はカタカナのタカさんでした。ありがとうございます。じゃあ今日の1位の方の称号は、何があってもポジティブでいられる人です。おめでとうございます。なんか久しぶりに本当にちゃんとおめでとうって言える称号を言った。 ありがとうございます。ではでは皆さん、明日もお会いしましょう。あ、改めてお話し会の間も枠8つもありがとうございます。このまま全部が感謝枠になるかなって、めっちゃどうかな。でも感謝枠にしたいなって思います。全部解放することを夢見ています。 今日は熟睡したいけど、夢を見るとしたら解放することですね。8つとも全部決まったらいいなと思うので、夢を見るとしたら感謝枠が決まる夢を見たいです、今日は。ハンターじゃなくて感謝枠解放。では皆さん、また明日、おやすみなさい。Good night.